どうも、つむつむおしみたです。ちょっと今日はね、ちょっと今月のスケジュールがいろいろと、ちょっとややこしいことになっているっていうことをね、話していこうかなと思います。で、何がね、なんか今月おかしいかっていうと、このセレクトボックスがね、13日、まあ明日の11時に終わるんですよ。ってことは、明日の11時から、まあね、多分新ツム、第2弾新ツムが来るかなって思ってたんだけど、もしね、明日の11時に新ツムが来るんだとしたら、今日の11時くらいに、運営さんからね、いつも、新ツムのさ、情報とかがね、来るはずなんだけどね、それがね、来なかったんだよね、今日。それが来なかったから、どういうことかっていうと、もしかしたら、明日、もう、なんていうの、何のガチャも来ないかもしれないっていう。要は、空白の1日がね、来るかもしれないっていう話。なんだよね。で、確率アップのね、新ツム確率アップの予告もないし、まあ、ピックアップセレボのね、情報もないってところで、ちょっとね、少しイレギュラーすぎますね、今月は。なんで、まあ、僕の予想としては、明日また新ツムの情報が来て、新ツムのガチャはまた、その翌日になるんじゃないかなっていうふうに思ってます。だから要は、14日くらい、4月14日くらいにまた新ツムがね来るんじゃないかなと思ってるんで、皆さんぜひねちょっと気長にここは待ちましょうということで、すいません、緊急のねこんな感じの動画でした。この動画良かったなと思ったらね、高評価チャンネル登録よろしくお願いします。それでは皆さん、バイバーイ。